フェス来たちゃん、何やってるにょん。え、何って、奥さん。スプラトゥーンに決まってるじゃないか。はぁ、そんなのは見ればわかるわよ。何前回と同じことしようとしてるのよ。それとも、バカなの、アホなの、死ぬの。いやいや、まだ死にたくない。じゃあなんで前回と同じことしてるの、私にもわかるように言いなさい。いや、誰もが納得するように言いなさい。そんなことばっかりしてるから、視聴者様が増えないのよ。だからあんたはモテなくていつもぼっちなのよ。大体その頭は何なのよ。ちゃんと中身入ってるの。カット。キングクリムゾン。ちょっと、何勝手にカットしてるにょん。私の話は、全無視ですか。大ちゃん、聞いてるの。で、大ちゃんか。死にかけてるー。やばいやばい、どうしよう。まずは救急車、警察。それとも、人工呼吸。よ、む、私は、もう、ダメだ。最後に、頼みを、聞いて、くれ。私は、こういうのとか、こういうのが、見たいんだ。おバカー。真面目に試合をやりなさい。はい、ちゃんとやらせていただきます。それで、なんで前回動画と同じ、モンガラキャンプ場なのよ。それは、たまたま、永遠のグリーンガールになった試合が、ここだったからだー。ネタバレしたー。開始早々からネタバラシしてどうすんのよ。あ、いや、やっぱり永遠のグリーンガールになってないです。この試合ではなってないです。本当なんです。視聴者様、信じてください。今さら何を言ったって、言い訳にしか聞こえないにょん。いや、私の視聴者様は、何も聞いていないふりをして、最後まで動画を見てくれる、寛大なお心の持ち主だ。と、信じている。そうね、皆様とても優しいから。で、何人かハブラウザバッチしたわよ。そんな方も、後になって、そういえば、あの試合って本当になってないのかな。って、気になって、もう一度見てくれるんだよ。そうすれば私も、夢の1万回再生だー。あ、それはあんたが死ぬまでかかっても、無理、わら。ちょっと、私の華麗な球審が。大丈夫にょん。ちゃんと隙間から見えてたから。そういう問題じゃないよ。私の、神プレイを期待してみてくださってるんだよ。神プレイ？そうだよ、神プレイ。神プレイの間違いじゃないの。この動画は、スプラトゥーン始めて間もないタイちゃんが、チームに迷惑かけないように、必死に頑張っています。応援よろしく、って違うわ。あら、随分ノリがいいじゃないの。タイちゃんの、ノリツッコミなんて、初めて聞いたにょん、わら。なんかやらされた感が半端ない。そこまで言うなら、あんたができるっていう証明をしなさいよ。よし、いいだろう。あたしを見くびるなよ。ここから、リスキルまつりじゃー。Yeah.
んなもんだ。あら、タイちゃんにしては、上出来ね。この時間で、一気に領地拡大できたでしょ。味方さんも倒してくれてたから、タイちゃんだけの活躍ではないけどね。まあ何にせよ、これで永遠のグリーンガール。じゃない、この試合は勝ったな。あれ、永遠のグリーンガールにはなってないんでしょ、わら。言葉のあやだよ。最後は、勝利の雄たけびで。タイちゃんが指揮して、トルネードが飛んでいったみたいだったにょん。あれは、たまたまだったけどね。なんというか、無残な結果になってるにょん。へ、圧勝だね。タイちゃんのリスキル祭りと、味方さんの快進撃のタイミングが良かったにょん。さて、戦績は。おお、ダントツじゃん。試合終了までリスキル祭りできれば、もっと伸びたにょん。あ、やばい、忘れてた。ちょっと待って、今カットするから。あー、間に合わなかったー。タイちゃん、ちゃっかり永遠のグリーンガールになってるにょん。タイちゃん。タイちゃんがー。でもいいよ。ご視聴、ありがとうございました。